会議では昭和22年岡春夫が歌いました。なかなかお別れを歌われるのは福田さんです。よく一緒に飲んだ春夫さんに亡き先輩はこの昔 NHK ののど自慢で鐘を3つ鳴らしたと言われて、今日は、お歌いになりました。岡田さんの亡くなった小箱よでした。